ピョン、悟空じゃないか。気がついたみてえだな。あれ、ここはどこだ。確かクローンが現れた原因を探っていたら急にめまいがして。ダメだ、そこから先は思い出せない。もしかして悟空が。ピピマナ、そっか、いつもありがとな。なんて言って。モナだってやべえときはいつもクリリンから全然もらってったろ。悟空、さすがの俺もちょっと傷つくぜ。ところで全く覚えてないんだけど、俺はだ。クリリン、よく聞いてね。今というわけなのよ。そんなことがあったんですか。あの16号が生きてるなんて。よし、他のみんなも助けてやりたいし、16号の真意も知りたい。俺も一緒に戦うぜな、悟空。ああ、もちろんだ。ちょっと待った、今のあんたたちは6日間。あっちゃー、すっかり忘れて。修行すりゃ少しはマシになりそうだけど、オラも一人じゃ。え、それじゃあ俺は戦えないってことな。思いつく方法はあるけど。というわけで、あんた孫君から。悟空の中にいるやつ。いいから、二人とも試しに目を閉じ。さあ、そしてリンク。ん？オラの中からいなくなっちまったぞ。俺の中に知らないやつが。やった、リンクする相手が変わったわ。これでみんな戦うことができるわね。なあ、じゃあクリリンが戦ってる間、リンクできる人は一人だもの。当然、でも仲間が増えるのよ。ソン君の負担だ。確かに、悟空だけに頼りっぱなしってわけにいかないもん。自分で戦えるようになるまで。あんたらしい考え方だわ。とにかくそういうことだから、3人とも